天の川銀河に関する驚きの雑学参戦。皆さんこんにちは。今日はちょっと暑いので、半袖にしてみました。ちょっとダウンジャケットをちょっと着てたんですけど、いいかなと思ったんですけど、ちょっと暑かったので、半袖にしてみました。今回の世界じっくり気候は天の川銀河に関する驚きの雑学三選について紹介していこうと思います。私たちの天の川銀河は英語ではミルキーウェイギャラクシーと言います。直訳するとミルクの道銀河ですね。このちょっと変わった天の川銀河の英語名ミルキーウェイギャラクシーは実はギリシャ神話に由来しています。ギリシャ神話の最高神ゼウスは浮気相手のアルクメネトの子であるヘラクレスを不死身にするべく聖祭ヘラの母乳をヘラクレスに飲ませようとしますが、うまくいきませんでした。そこでゼウスは一計を案じ、ヘラに眠り薬を飲ませて、ヘラが眠っている隙にヘラクレスに母乳を飲ませようとします。ところがその最中にヘラが目を覚ましてしまい、驚いたヘラはヘラクレスを払いのけました。するとその時ヘラの母乳が飛び散って天の川ができたと言われています。ここから英語では天の川をミルキーウェイと言い、天の川銀河をミルキーウェイギャラクシーというようになったわけです。今回はこのようなミルキーウェイギャラクシーこと天の川銀河に関する驚きの雑学をご紹介していこうと思います。そもそも天の川銀河ってどんな銀河なの？ではまず天の川銀河がどのような銀河なのか、その基本的なプロフィールからお話ししていきましょう。2000億個の恒星と星間物質、水素、ヘリウムなどのガスや炭素、鉄などの微粒子の塵からできている。直径は約10万光年、厚さは中心部は約1万5000光年、周辺部は約5000光年、秒速約 200km で回転している。天の川銀河は渦を巻いているように見えます。そのため渦巻き銀河に分類されます。渦巻き銀河はこの宇宙で最もありふれた銀河です。私たちの天の川銀河の他にはアンドロメダ銀河などがこの渦巻き銀河に分類されます。それにしても直径約10万光年というのは本当にすごいですよね。天の川銀河を横断するには光の速さでも10万年かかります。では続いて天の川銀河の基本的な構造を見てみましょう。天の川銀河は真ん中の穴にピンポン玉が詰まった CD のような形をしています。そしてこの真ん中の丸く膨れ上がった部分をバルジと言います。バルジは主に古い構成でできています。またバルジの周りの平たい円盤の部分をディスクと言います。ディスクは主に若い構成や星間物質でできています。太陽はこのディスクの部分にあります。そしてこのディスクから先の15万年光年程度を球形に取り囲む部分をハローと言います。このハローの部分には恒星はあまりありませんが、球状星団、数万から数十万の恒星の集団が天の川銀河の周りを公転しています。その数は100個以上にもなります。ちなみに太陽は天の川銀河の中心から約2万8000光年のところ、上述したディスクの部分を秒速約 200km、 公転周期約2億年で公転しています。では以上を踏まえて天の川銀河に関する驚きの雑学を皆さんにいくつかご紹介していきましょう。天の川銀河の雑学その1、天の川銀河の中心には巨大なブラックホールがあるって本当なの？皆さんは私たちの天の川銀河の中心には巨大なブラックホールがあると言ったらどう思いますか？研究者たちは長年天の川銀河の中心部における恒星の軌道を研究してきました。
その結果、天の川銀河の中心には観測不能で、しかもとても小さく重い天体があることが分かりました。その質量は太陽の400万倍以上にもなります。そして研究者たちは X 線による観測など、その他の様々な観測結果も突き合わせて、その正体を巨大なブラックホールだと考えました。上述したようにその質量は太陽の400万倍以上にもなります。通常のブラックホールの質量は太陽の質量の約10倍程度ですから、その巨大さがよくわかりますよね。しかしこのように銀河の中心に巨大なブラックホールがあるのは私たちの天の川銀河だけではありません。ほとんどの銀河においてその中心部には巨大なブラックホールがあると考えられています。例えば M87 銀河の中心には太陽の質量の約65億倍もの質量がある超巨大ブラックホールがあると考えられています。それにしても太陽の質量の約65億倍の質量のブラックホール、本当にびっくりですよね。このような銀河の中心にある巨大なブラックホールは銀河の形成過程と深く関係していると考えられていて、現在急速に研究が進んでいます。これからの研究の進展が実に楽しみですね。天の川銀河の雑学その2。そのうち天の川銀河とアンドロメダ銀河が衝突するって本当なの？皆さんはそのうち天の川銀河とアンドロメダ銀河が衝突すると言ったらどう思いますか？アンドロメダ銀河は私たちの天の川銀河から約230万光年のところにあります。その直径は約10光年で、私たちの天の川銀河とほとんど変わりませんが、含まれる恒星の数は天の川銀河の2倍もあります。このアンドロメダ銀河が現在時速約40万キロメートルで天の川銀河に向かって近づいてきています。そのため ESA ヨーロッパ宇宙機構が運営するガイア宇宙望遠鏡の観測結果によると、今から45億年後にこの2つの銀河は衝突して1つの銀河になると予測されています。しかしご安心ください。銀河は遠くから見るとあたかも恒星が密集しているかのように見えますが、実際には恒星と恒星の間は広く空いていてスカスカです。そのためアンドロメダ銀河が私たちの天の川銀河と衝突しても、恒星同士が衝突するようなことはほとんど起こらないと考えられています。つまり太陽が他の恒星と衝突して破壊されるような事態はほぼありえないというわけです。ただこの銀河の衝突のどさくさに紛れて太陽が銀河系の外に放り出されてしまう可能性はあります。その確率は約 12% 程度だと見積もられています。もし太陽が銀河系の外に放り出されて野良太陽になってしまったら、とても怖いことですよね。その時私たちの地球はどうなってしまうのでしょうか。天の川銀河の雑学その3。天の川銀河が属する乙女座超銀河団ってどんなものなの？私たちの天の川銀河はアンドロメダ銀河、大マゼラン星雲、小マゼラン星雲などとともに局所銀河群を作っています。この局所銀河群には私たちの天の川銀河も含めて約50個程度の銀河が属しています。しかし銀河の集団の中には数百から数千の銀河が属するものもあります。このような銀河の集団を銀河団と言います。そしてこれらの銀河群、銀河団が集まって超銀河団を作っています。私たちの天の川銀河が属する局所銀河群は乙女座銀河団を中心とする乙女座超銀河団に属しています。この乙女座超銀河団は直径約2億光年にもなり、約100個の銀河団、銀河群が含まれています。そしてこのような超銀河団が集まって宇宙全体の構造ができています。ちなみに宇宙の全体構造はシャンプーの泡の塊のような構造をしています。超銀河団でできた中空の泡がたくさん集まったような構造をしています。
それにしてもものすごい規模のお話ですよね。まとめ。では最後に今回のお話のポイントを簡潔にまとめておきましょう。天の川銀河の中心には太陽の質量の400万倍以上にもなる質量を持つ巨大ブラックホールがある。天の川銀河とアンドロメダ銀河は今から45億年後に衝突して一つの銀河になると予測されている。天の川銀河は乙女座超銀河団に属するが、このような超銀河団が集まって宇宙の全体的な構造を形作っている。天の川銀河の中心にある巨大ブラックホールや超銀河団が形作る宇宙の全体的な構造などはまだ研究が始まったばかりです。そのため分かっていないこともたくさんあり、さまざまな謎が残されています。これからの研究の進展がとても楽しみですね。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画はいかがでしたでしょうか。こちらのボタンからチャンネル登録できますので、もしよかったら登録お願いします。あとこちらの動画もよかったら見てみてください。どうぞよろしくお願いいたします。